限定バージョンゲームの殿様を起動確認。アンマン、イケメンになる。今日のアマンちゃんでございます。アマンちゃんがもりもり食べてます。カメラ回してるんですけど、大丈夫ですか、アマンちゃん。任せろと。うん。イケメンになってる。映ってるかって言ってる。映ってます。しっかり映ってます。うん。大丈夫です。かっこよく映ってます。うん。プイって。プイってなんで、丸いやつだけプイってやんの？ちょっとこっちで食べるからって感じ？今映さないでって感じ？映したいんですけど。なんかすごいご飯散らかってますけど、あんまんちゃん。ん？ちょっとイケメンになってもらっていいですか？ダメですか？どうもアップニーでございます。お元気ですか皆さん。今日はですね、こちらのハイパーオリンピック殿様バージョンをね、起動してみたいと思います。こちらね、3300円で買ったんですけど、ちょっと開けられないな。よいしょ。ここね、無理して開けないように。こちらをね、起動してみたいと思います。限定バージョンのね、殿様バージョンになります。当時発売したんですよね。こちら。すんごい綺麗なんですよ、このカセット。ちょっと楽しみでしょ？今回ね、起動してみます。それでは、端子に、接点強化剤を少し塗ります。端子が傷むとね、困るので、少しね、こう、潤滑油的な感じで、これ大事です。薄くね、ちょっと滑るようにしときます。さあ、それでは、起動してみましょう。ハイパーオリンピック、殿様バージョン。あ、そうそう。それでね、このゲームはね、このコントローラーがないと、操作ができません。ハイパーショットですね。これがね、なかなか、まあ、最近どうだろう、ショップであまり見かけなくなっちゃったよね。だからね、ハイパーオリンピックやりたいなと思ってる人は、これ早めに買っといた方がいいかなって気はします。で、ファミコンのね、ここの拡張コネクタのとこにね、ピッて刺します。そうすると使えるようになります。さあ、これで、準備はできましたね。ただ、コントローラーが来たね。最近使ってなかったからなぁ。なんだろう、ちょっと薄汚れてる。アビリティクリーンでね、綺麗にしときましょう。いやー、どうですか、オリンピック。オリンピック違う。ハイパーオリンピックどうですか。皆さん、定規でやったりしました？鉄定規とか、出来になったりしました？ゲームセンターで。まあそういう人もいましたよね。まあというわけで、ハイパーオリンピック、私も大好きなゲームの一つでございます。それの殿様バージョンが売っていたので、以前購入したという動画あげたと思うんですけど、それの動作確認をね、してなかったので、今回、ファミコンちょうど出てるのでね、やっていきたいと思います。お、起動しましたね。一発起動でございます。殿様バージョン。この角度が見やすいかな。あ、これがいいか。じゃあ、ここから音楽流れますね。で、1プレイヤーということで。4種目ある感じかな。さあ、いくよ。
まずは 100m 走。いけ、頑張れ。頑張れ。後から速くなってくんだよね、敵がね。ちょっとスタート、わかった。スタートがちょっと遅れたけど。なかなかね、スタートダッシュを切るっていうのがもうね、難しくてね。これは走り幅跳びですね。速っ。ね、5メートル50超えないと次いけないんですよね。さあ、どうかな。ちょっと高い。角度が。お、でも超えた。いいよ。これね、今61度だったんですけど、45度ぐらいがちょうどいいのかな。どうだ。よし。7メートル超えた。ワールドレコードは8メートル90ということでね。全然いってないですけど。さあ行くよ。レディー？ゴー！よし。あ、焦げた。焦げ、急げ。急げ。あ、追いついてく。よし。いいぞ。行け。どう？あ、勝った。勝った、勝った、勝った、勝った。イエーイ。次は、やり投げですね。さあ、どうかな。あ、いいんじゃない？ 50 度。ワールドレコードは99メートル。お、80メートル超えた。81メートル。さあ、行くよ。行け。52度。ちょっと高いかな、角度が。あー、ダメだね。行くぞ。殿様頑張れ。23度。ダメですね。23度っていうのがダメだった。どうなんだこれは。優勝ってことでいいのかな。ね、優勝。違うのかな。まあ、というわけで、こちらハイパーオリンピック、殿様バージョンね、見事起動しました。いやー、カセットもね、すごく美品のものが手に入ったので、嬉しいですね。まあ一応、箱付きということで、説明書はなかったんですけどね。まあいつか説明書もあったらいいなって気はするんですけど。まあ贅沢言ってもね、しょうがないんで。3300円で購入したものになります。非常に、懐かしかったというか、当時はやったことないんですけどね。このハイパーショットを使って、やるというのが久しぶりでございました。いやー、ぜひね、皆さんもあの時の興奮をぜひ、ハイパーオリンピック探してみてください。今日もご視聴ありがとうございます。よかったらね、チャンネル登録、コメント、評価いただければ嬉しく思います。いや、楽しかったね。というわけで、次回もね、頑張っていきます。何を頑張るのかわかんないけど。それではまたね。